一番感じたのはまあパワーですね。体感できちゃうぐらいのパワーが今回備わったリールだと僕はちょっと思ってますね。基本性能のね違いがもう明らかに違う。ハイパードライブデザインのおかげでもう巻きからパワーから全てにおいて今回の22のソルティガはもう上回っちゃってます。でドラッグもですね、本当にこのリール10キロまでピシッと上がってます。少々のもんなら全然ドラッグも出ないので本当に強く仕上がったなっていう感じを受けてもらえると思ってます。釣りをしているときは指のねポジションがあるっていうだけで引っかかってるんで外れないんですよね。でさらにこうグッとこう締めたときに指がしっかりフィットするのでこうリールが滑ることがない、はい、で親指を置く位置っていうのがもうパシッとこれで決まるので竿ブレもないので非常にねこう綺麗なジギングが今後このフレームによってねこう行えると思います。今回のカーボンは硬い、すごく硬くしてあるんで強度もものすごい出てます。なのでこうしっかりこう巻き込むっていうことがこのカーボンのハンドル以前できなかったこともしっかりできるようになってます。軽いってどういうことを生み出すことができるかっていうと重心をねこっちに持ってくれる、ボディ側に。なのでこう今までこう重たいハンドルだとこうちょっと斜め気味にシャクっとったのが疲れてくるとずっとこのまままっすぐキープできるんですよね。であと水中のね感度、巻いた時にハンドルに伝わる情報量が半端なく多いので、はい、今回のカーボンハンドルはね本当にすごいなってこう思ってます。よしよし、ふう、リル力あったね。巻きもゴリゴリ巻いてこれたね。ラインキャパはね、この今回この15って言われるサイズで通常だったらそんな巻けないんですけど、その35番の糸巻き量を搭載してるんですよ。ダウンサイジングして3号が 400m、 4号なら300も巻ける。本当に青物とかねこうマグロとかまでねこうやれちゃうような、ね、ラインキャパに仕上げてあるんですよ。はい、求めたものって当然パワーとかね滑らかさっていうのはもう必須で、身体負荷の軽減、ボディサイズをねコンパクトにするだとか巻きを軽くすること、パワーが上がる、水中感度が上がる、使った時にそれをコントロールするために情報量、それから剛性、全てにおいてこう人間の負担のこう軽減につながるようにこう考えて作ったリールだと僕思ってます。このリールはね本当にスタードラグでね、あの台話的にも過去ないぐらい本当にいい仕上がりでできたリールだと思ってますので、もうハイピッチでもスローでも何でもいいので全てこのリールがフォローしてくれるので、ぜひ皆さん体感して楽しんで釣りをしてください。よろしくお願いします。